こんにちは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。このチャンネルでは、スパロボに関する動画をアップしていくわよ。ということで今回は、スパロボサーチぶっ壊れ隠し機体7000を紹介していくわ。確かこの間もスパロボサーチの強い機体について紹介していたよな。そうね、今回は前回とは違って、作中の隠し機体の中で強いものを紹介していくわ。どんな部分が強いかに加えて入手方法も解説するから、楽しめると思うわ。そうだな、みんなもこんな機体を紹介してほしい、とか、こいつもぶっ壊れてるぜ、なんて意見があったら、ぜひコメントしてくれよな。それではゆっくりしていってね。ということで最初に紹介するのは、ダリア・オブ・ウェンズディと、サウダーデ・オブ・サンディよ。確かガンソードから参戦した機体だよな。そうよ、この2機の入手方法は詳しくわかっていないんだけど、ガンソードのボスキャラを版で、一定回数撃墜するのが条件だと思われるわ。詳しい条件が分かってなくても、ボスは該当作品の主人公で倒すのが基本ってところがあるよな。確かにね、条件を満たしていると、サイドミッションの復讐はメグルが発生するの。そして復讐はメグルをクリアすれば、サウダーデ・オブ・サンディとダリア・オブ・ウェンズディが、加入するわ。ふむふむ。それで、この2機はどんなところが強いんだ ?2 機とも、2000以下の射撃のビーム攻撃のダメージを無効化する、電磁シールドや、移動後に使用可能な武器を持っているわ。さらにこの武器にはサイズ差補正無視の効果もあって、とにかく優秀なのよ。シンプルに強いって感じだな。そうね。ただ、この2機は強いけど加入するのが終盤だから、そこから使うかどうかって感じではあるわね。好みによるんだな。でも、機体の見た目がかっこいいし、結構使ってる人も多いと思うんだぜ。次に紹介するのはビクティムよ。勇者警察ジェイデッカーからの参戦だな。入手方法が気になるぜ。ビクティムは、キーミッション光あふれる世界またはハートプーハートで、ファイヤージェイデッカーでビクティムを撃墜し、その後ビクティムで一度ビッグマザーと戦闘を、ファイヤージェイデッカーかビクティムで、ビッグマザーを撃墜すれば加入するわ。割と大変っちゃ大変な気がするな。それでビクティムにはどんな特徴があるんだ?射程が1から2と短いものの、低燃費でそこそこの火力が出せる衝撃波を持っているわ。しかも移動後に使用可能でバリア貫通、サイズ差補正無視までついているのよ。射程にさえ目をつむればめちゃくちゃ便利な武装ってことだな。ただ、特殊能力や特殊スキルも持っていないのが微妙じゃないか?確かに物足りない気もするけど、強化パーツスロットが多いから、補強前提で考えるとだいぶ頼もしい機体よ。大基盤性型の機体と言えるな。次に紹介するのは V2 ガンダムよ。機動戦士 V ガンダムから参戦した機体だな。っていうか、V2 ガンダムは普通に加入しなかったか?確かに V2 ガンダムはミッション新しい翼で加入するわよ。だよな。キーミッションの宇宙を走る閃光の後に出現したのを覚えてるぜ。よく覚えてるわね。でもね、新しい翼は嘘で敵を50機撃墜することで、宇宙を走る閃光の前に出現、クリアすることができるのよ。そうなのか、その場合、何か違いとかがあるってことか?あるわよ。宇宙を走る閃光では、オリファーが自分に加入するんだけど、事前にウッソの V2 ガンダムを加入させておくことで、オリファーが2機目の V2 ガンダムに乗って加入するようになるのよ。全く知らなかったぜ。V2 は使い勝手がいいから重宝するよな。光の翼の射程が長く、移動後攻撃で攻撃力も高いからシンプルに強いのよね。いろいろなパイロットの育成用に使えるし、加入させて損のない機体だわ。強力な機体だから活躍もできるだろうし、次の周回では新しい翼の解放条件を満たせるように戦うぜ。続いて紹介するのはヒュッケバインサーチよ。スパロボサーチのオリジナル機体だな。こいつは主人公の機体だろ。さっきの V2 みたいに2機目が加入するのか。そうよ。サンティアゴとベオグラードの黄金の遺産クリア後に出現する。黄金の遺産収賞をクリアすることで、ヒュッケバインサーチと、選ばなかった方の主人公が加入するのよ。もう片方の主人公まで加入するのか。それはめちゃくちゃ熱いな。でしょ、しかも、機体としては後継機のヒュッケバインサーチスの。強さがよく話題に上がっているけど、ヒュッケバインサーチも十分戦える強さを誇っているのよ。さすが主人公機って感じだよな。具体的にはどんなところが強いんだ?まず、リープスラッシャーが移動を使用可能な武器として優秀ね。射程も2から4と使いやすいし、Bセーブなんかを取っておくと戦いやすいんじゃないかしら。攻撃面は安心しても良さそうだな。他にはどんな武装があるんだ?他には、ダブルグラビトンライフルも重宝するわね。長射程で威力の高い敵の攻撃範囲外から攻撃することができるわ。何でもそつなくこなせるって感じだな。主人公機として長く使っているだろうから、勝ってもわかってるだろうし活躍が約束された機体だぜ。
次に紹介するのは巨大三雲よ。魔法騎士レイアースからの参戦機体だな。なかなかインパクトのある見た目だぜ。そうね、巨大三雲はサイドミッションの、ファーレンの工場地ゼータの嵐をクリアすることで、キーミッション揺らぐ世界の増援として参戦し、クリア後に自分に加入するわよ。今までの隠し機体に比べたら比較的手に入れやすいかもな。ただ、巨大三雲は見た目通りかなり特殊な機体なのよ。一体どんな特徴があるんだ。まず、武器が開口線一つしかないの。移動後攻撃が可能だけど射程が1から4と物足りない感じがするわね。ちょっと弱くないか。さすがにこれじゃあぶっ壊れに思えないぜ。そう思うでしょ。でも、この武器には気力低下の特殊能力があって、さらにカスタムボーナスでも、気力の低下を狙える面白い機体になっているのよ。随分特殊な機体なんだな。でしょ。さらに、エースボーナスによって移動力プラス1、照準値プラス30、運動性プラス30、よダメージ 1.2 倍と大幅に強化されるの。初期強化パーツスロットも3枠と多く、育てれば育てるだけ使いやすくなるのよ。それはすごいんだぜ。何かおすすめの強化パーツはあるか。最も高い武器の攻撃力を固定する X アームズなら、その効果を最大限に活かせるわね。確かにいいかもな。武器が一つしかなくてもトリッキーに戦える面白い機体だぜ。次に紹介するのはランスロットアルビオンゼロよ。コードギアス反落のルルーシュ3行動から参戦した機体だな。この機体はどうやって入手するんだ。この機体はジルクスタンの闇でグレン特殊機に乗り換えたカレンで、5ターン目までに、ナギドシュメインを撃墜することでスザクと共に加入するわよ。ってことは意外と早くから加入するんだな。そうね、活躍できる期間も非常に長く、ランスロット新鋭改造機も引き継ぐから、育成して間違いのない一体よ。ふむふむ、こいつ自体はどんなところが強いんだ。移動後に攻撃できる高火力近距離武器、火力高めの遠距離武器、マップ兵器といろいろ揃っているわよ。しかも、基礎性能が高いのに強化パーツスロットが3枠もあるの。バランスよく揃ってるんだな。射程を伸ばして戦いたいところだぜ。そうね、だけど、この機体を取る理由として一番なのはパイロットのスザクが強すぎることね。機体も十分強そうなのにパイロットまで強いのか。なんと。気力120以上でよダメージ 1.1 倍かつ、底力レベル9発動のギアスの呪縛や、気力130以上で最終命中率最終回避率クリティカル率が、プラス 30% される極みという、超強力な固有スキルを2つも所持しているのよ。めちゃくちゃ強くないか。片方あるだけでもだいぶ優秀に思えるぜ。そうよね、戦闘時には、とにかくクリティカルを出しまくる上にダメージ倍率もかかるから、想像以上のダメージを叩き出してくれるわ。命中率や回避率も上がるから撃墜される心配もあまりないしな。強気に出れるのはありがたいぜ。さらに、精神コマンドも、集中加速必中不屈と優秀ね。わかりやすく強力なラインナップが揃っているんだな。これは確かに加入させたいぜ。そして最後に紹介するのがベターマンカタフラクトよ。破壊王ガオガイガー対ベターマンから参戦した機体だな。こいつはどうやって入手するんだ。キーミッションバーサスで、ベターマンカタフラクトを、ファイナルガオガイガーで撃墜することで自分に加入するわ。バーサスの後ってことは、加入がめちゃくちゃ遅いってことだな。加入があんまり遅すぎると、スタメンが決まっていて、加入機体が活躍できないことが多くないか。そうね、ただ、この機体は機体性能パイロット性能が高いから、そのまま即戦力どころか切り札になれる機体なのよ。そんなに強いのか、詳しく説明してほしいぜ。まず、HP が圧倒的に高いの。21,750 という戦艦を超えるレベルの耐久力に加えて、さらに HP 回復台とエネルギー回復台を持っているわ。なんだそれ、ボス並みのしぶとさだぜ。しかも武器攻撃力も15段階改造で9000を超えるから、攻撃面でも活躍できるわね。燃費の悪さはエネルギー回復でカバーできるし、あんまり気にならないわよ。ザ隠し機体って感じのぶっ飛んだ性能だな。でしょ、その上カスタムボーナスで1マップ中1回だけ。気力150で自動的に精神コマンド覚醒がかかるのよ。加入直後だと、あれ、なんでこいつ行動回復してるんだ、ってなりそうだな。そうね、また、エースボーナスで気力150以上の自分フェーズ開始時、周辺10マスの味方の SP 回復量がプラス5されるわ。戦うどころか、立ってるだけで強い存在じゃないか。これは正真正銘のぶっ壊れなんだぜ。というわけで、スパロボサーティぶっ壊れ隠し機体7000を紹介させてもらったわ。入手方法が簡単そうな機体から難しそうな機体までいろいろだったな。そうね、夢中になってプレイしていると割と取り逃がしちゃう機体もあるだろうから、ぜひこの動画を見た後は隠し機体をゲットしてみてね。そうだな、他にもコメントで書いてくれた情報を見てチャレンジするぜ。
こんな風に、このチャンネルではスパロボの情報をまとめているから、また見たいと思ってくれた人は、チャンネル登録をしてくれると嬉しいわ。それでは皆さん、また。